よし、できたお父さん朝ごはんできたよありがとうかなで今日もおいしそうだえ <laughs> 日は卵焼きがうまく焼けたんだ食べてみて。 だったけかなではいろいろ作れてすごいなちょっとだけ頑張ったんだねえお父さんどっちが好き奏での作るものなら何でも好きだよそれじゃわかんないよお父さんもくみの方を作りたいから聞いてるのんお父さんクマができてるよもしかしてまた徹夜してたの きりああのいいところまでと思っていたら朝になってしまっていてねもう体壊しても知らないよでもお父さんの曲を待ってる人たくさんいるもんね聴くと幸せな気持ちになれるって奏で私もいつかお父さんみたいに。 誰かを幸せにできる曲を作りたいな奏ならきっと作れるよそのためにも勉強は頑張らないとねもう分かってるよいろんな知識を持ってると作曲の幅が広がるんだもんねテスト勉強はやっぱり嫌だなって思うけど <laughs> それじゃあもしいい点を取れたら 何かご褒美をあげようかご褒美、うんかなでが欲しいものを何でも言っていいよやったーお父さん約束だからねもうこんな時間じゃあ行ってくるね。 今読み上げた箇所では登場人物の心情を言葉を巧みに使って表現していますそれぞれの人物がどんな心情なのかノートに書き出してみてくださいこの表現… 夢が叶わなくて悲しい感じがするけど二度と会えないと思ってた友達とまた会えて嬉しい気持ちの方が強いんだろうないつも泣かない子が思わず泣いちゃうくらいにそうだこの瞬間のこの子の気持ちを曲にしたら ミサキさん何を書いているのかしらあえっと、その、これはちゃんと授業に集中してくださいねはい 何何また曲作りしてたのああうんいいメロディーが浮かんできてつい <laughs> 相変わらずだねこの前も同じようなことで注意されてなかったっけうんそうだったかも集中しないとダメだよねでもでも奏での曲っていいよね 聞いてて前向きな気持ちになるっていうかさえ本当？本当だよ私投稿前に絶対聞いてるもん憂鬱だなーって思ってても元気出るからよかったそういえばヨウサキさんの曲って動画サイトで何万再生もされてるんだよねそうそうすごいよね そんなに有名ってわけじゃないと思うけどでもたくさんの人が聴いてくれてるのは嬉しいな <laughs> いつも言ってるもんねお父さんみたいにたくさんの人を幸せにする曲を作りたいってうん私の曲はまだまだだと思うけどそんなことないよ私はもう幸せになっちゃったし <laughs> ありがとう <laughs> 移動教室なのに忘れ物しちゃうなんて <laughs> 勉強も頑張らなきゃって思ったばっかりなのにな。 しててあの怪我してないですか？うん大丈夫だよ。えっとよいささんだよね？え私のこと知ってるの？<laughs> だって隣のクラスだもん。私は朝比奈真冬、よろしくね。ああうん。ああ 次の授業始まっちゃうね急がなきゃじゃあまた今度あうんまた朝日菜さんかみんなから噂はよく聞いてたけど私のこと知ってもらえてるなんて思わなかった。 話せるかな